なんか暗いね、マイク。こんばんは。9時からリレー配信なので9時までやりますね。エレは明日です、リレー配信。やっぱ今日はずっとラビリンスしてました。皆さんラビリンスありがとうございますね。やってくれてる皆さん、ただいま4位です。この間の中間発表が5位だったんで1個上がりましたね。やっぽーん。明日はカレンレンと6期生のカレンレンとコラボ配信です。今日さ、湿気すごすぎないですか？てか最近湿気すごすぎてやばい。もうさ、前髪さ、せっかくさ、なんかアイロンして出ていくじゃないですか。なのに地下鉄に乗った途端にもう汗だくよ。もうやだ前髪切りたい。明日雨なんですか？え、明日お墓参り行きたいのに雨降らないでほしいね。マジ湿気やめてほしい。別に暑いのはいいんですけど、ジメジメやだ。エレタン、近藤選手のホームラン予想見しないでちゃんと見た？いや、マジ見てた。めっちゃ見てたよ、いい席で。ねえ、梅雨の電車やばいよね。しかも人多いとさ、もう人との距離近すぎてさ、もう早く出たいってなるねえ。湿気は嫌ですよね、あれ。お話し会のサプライズレーン以上に謎人選、あれですよ、抽選です。くじ引きだから、今回のリレー配信はくじ引きですよ。人選とかじゃない、くじです。明日雨で木曜だけ晴れだね。これはどこですか？福岡？金曜日以降は雨っぽい。明日降らないでほしい。お墓参り行きたいのに降らないで。本当に私がお墓参りに行くのよ。神様、晴れにしてください。パジャドラのユニット楽しみ、お楽しみに。さあ何でしょう、さあ何でしょう。福岡の地下鉄って他より湿気高い気がするそんなことあるの？人が多いからとかじゃなくて、なんでだ。というかこの夏イベントが盛りだくさんすぎて、ジャイガフェスに、大阪のフェスに、サマステに、カラーズはランウェイ、今んとこランウェイだけやけど。私お墓参りはちゃんと定期的に行ってます。月に1回行ってますね。そういうの大事だ。お墓参りって本当に皆さん行ってない方行った方がいいですよ。エレタンの出ている YouTube 見ましたって。何の YouTube だろう。ありがとうございます。何の YouTube だ、何だろう何の YouTube だ。8年ぶりのパジャドラ、8年ぶりに見れるの楽しみって。8
8年ぶりのパジドラを8年ぶりに見る。いやそうか、みんなもそうか、エレン8年ぶりなら。わあ楽しみ。実はまだ振り起こしをしていません。今日からやりますでも音楽かけたらさ、意外と振り付け覚えててびっくりした。あ、そうなんだ。墓参り実家が遠いから代わりに毎月神社に行ってるって。えらい。なんかさ、神社とかもさ、パワースポット遠いさ、なんか有名なパワースポットとかに行くよりさ、なんかその自分の家の近くの神社とかにまず行った方がいいらしいですよ。パワースポットもいいと思うけど。なんかめっちゃ肌の調子いい。すいません、こんな前髪でショールームだしね。エレタン生誕グッズはデザインした？はい、もうデザイン出して出来上がりも送られてきて確定しましたよ。最近オタクを続けるか否か迷ってる。なんでだ、何が、何かあったんですか？楽しくオタ活しましょう。あ、推しメングッズ今日届いたって、なんか続々と届いてるみたいで、皆さんぜひ使ってくださいね。あのなんかエレの顔のポーチとか結構こだわりましたので、夏のお供にしてください。あのペンライトとか、なんか夏っぽくしたくてパイナップルとマイクをかけたんだよね。福岡は明日届くって。なるほどなるほど。エレさ、今日の朝もオムライス作ったんですよ。したらさ、昨日より綺麗に包めました。もばめだけにオムライス作ったの送ったのよ。昨日なんかさ、インスタのストーリーに料理の作りかけみたいな、なんかこんなアップしたやつをちょっと匂わせてストーリーだけに載せて、で出来上がりの写真をあのモバメだけに送ったのよ。見ました？皆さん。で今日はちゃんと綺麗に包めた。またその写真も送るね。ちゃんとハート書きました書けました。あ、書いてない、ハートは書いてない。もうケチャップがもうないのよ、全然なくて、なんかよくわかんない引き体みたいになった。なんか料理意外と楽しいかも。めんどくさいけど作り始めたら簡単ですね。簡単っていうか楽しい。でお母さんってすごいですね。こんなさ、こんな何作ろうとかさ、毎日考えるわけじゃないですか、家族の分とか。すごいよね、尊敬ですわ。だってみじん切りするのもめっちゃめんどくさいし、あれなんか機械があるみたいね、ピーってできるさ、みじん切りを。そういうのを買おうかな。私お菓子とかは作らないんですよね。お菓子はちょっとなんか敷居高い。毎日何食べたいって考えるのが面倒じゃない？あー、え、でも意外とね、毎日同じもので生きていけるかも。それ言ったら、え、毎日なんか肉野菜炒め味噌汁ご飯とかで生きていける。なんなら毎日ラーメンとかでも生きていけます。
え、で麺大好き、毎日ラーメン生きていけるな。うん、毎日同じもの食べれる全然。いやーそう、ちょっと体には良くないけどラーメンは。でもなんかちゃんとその市販っていうか、なんかよくあるカップラーメンとか麺じゃなくて、なんかオーガニックスーパーとかのそのなんか健康オタクっぽくてちょっとあれだけど、酵母エキスっていうあんまり体に良くない成分が入ってない麺を食べます、うん、そこもちょっと気使ってる。あーセブンのそばがいい。えさ、セブンのさ肉うどんも好きなんですよね。たまに食べちゃう、たまにセブンの肉うどん美味しいよね。体にあんま良くないんだろうなって思うけど、たまにはね。素敵、私も毎日自分のご飯を作るっていいですね。そう、酵母エキスはね体に良くないですよ。添加物気にしてコンビニやめた。うう、偉い。え、でもコンビニはマジで何も買うものない。え、アイスぐらいかな。アイスたまーに、私本当に間食とかしないからお菓子も食べんし。そうなんです、コンビニで買うものないな。お金払いに行くぐらい。でもさ、福岡ってさ美味しいラーメン屋さん多いじゃないですか。でイルカ屋とか好きだし、あとは京屋っていうラーメン屋さん美味しくて、あとはね長浜ラーメンもちょっとだけ行ったかな。めっちゃ美味しいラーメン屋さん多い。一蘭も一人で行けるしね。あと、水しか飲まないです。ジュースも飲まんし、お茶もね最近飲まない。市販のお茶飲まない。飲むなら家のお茶とかママが作ってるお茶とかかな。あー、エレタンといえば塩バターラーメン。そう、なんか昔言ったな。エレね、ラーメンにバター入れるの好きなんですよ。そう、なんか市販のねお茶もなんか入ってるって聞いて飲まなくなった。まあでも何でもたまに食べると美味しいよね、ラーメンとかね、ちゃんぽんとかね、牛丼も好きなんだよね。あー、カレーも好き。てかさ、カレー最近思うんだけど、カレー嫌いな人います？この世にカレー嫌いって人いるのかな。てぐらいカレーってもう定番よね。やばい、もうご飯食べたから眠くなってきた。コーヒー飲めるんだっけ。え、コーヒー飲めんのよ。コーヒー飲めないんですよ。あら、カレー苦手って人いる。てかえれ、足の裏ツルツル。急な。カレー苦手な人いるんだ。そうなの。エレタの食べ物の話は尽きない。うん。食べ物ね。コーヒーマジ無理。無理です。カフェインが無理です。多分体にあんまりカフェインが合わないんですよね。コーヒーはね、無理です。
マジ足の裏ツルツル緑茶もダメなんや。いや緑茶もコーヒーほどじゃないけど、なんか本当に美味しい緑茶じゃないとって感じ。市販のじゃなくて、なんかおばあちゃん家で飲むようなやつは多分大丈夫。エレタンお酒飲む？あ、飲むよ。でも誰かとご飯行った時ぐらいしか飲まない。家じゃ飲まないね。チョコってカフェイン入ってるの？チョコは全然大丈夫。なんかね、抹茶もね、いや抹茶好きなんですけど、なんかスタバのやつ最近よりあんまりなんかめっちゃ体は美味しいのに、なんか体に合わない気がしてあ、一昨日20歳になってお酒飲みました。いいね、おめでとう。どうだった初めてのお酒、何飲みました？皆さんてか初めてって何飲むんですか？え、でも覚えてないや。ミモザだったかな。いいっすね。そう、私の母と父はめちゃくちゃお酒好きなんですよね。パパはなんか焼酎？日本酒？どっちだっけ？なんか日本酒の海っていうお酒がね好きなんですよ。うーん、初めてはビールだった。いいですね。エレタンも強そう。エレはね全然強くないですよ。すぐ顔が赤くなります。でも意外と飲み続けれるねってタイプ。初めてビール。でビール美味しいってあんま思わんな。瓶ビールの方が美味しいかも。焼酎の海ね、ママじゃないパパがめっちゃ好きなんです。魔王とかより好きって言ってた。なんか魔王って有名ですよね。有名なんですかね焼酎。でビールの美味しさ分かんない。まだビール飲もうってならんもん。お子ちゃまなんかな。カルアミルクが美味しいです。わかる。カルアミルクってさ、なんかずっと飲めるよね。わかる。で大体カシオレかカルアミルクかレモンサワーか、そこら辺をもうずっと行き来してる。シャンディガフってなんだ。なんか聞いたことある。ずっと飲めるカルアミルクとか、ずっと飲める。カシオレもずっと飲める。髪の色ちょっと抜けたな。いい感じ。ジントニック飲んでみたい。ジントニック、ジン、あれジン苦手だ。なんかお酒って感じ。ハイボールもあんま美味しいって思わないな。ハイボールわかんないな。人工甘味料のお酒は気をつけてね。そうね、お酒もねもう切れないよね。いっぱいもうなんか入ってるからさ。でもなんかほらお酒でもめっちゃ美味しいレモンサワーあるんですよね。なんかねオーガニックスーパーにあるなんかレモンサワーがあって、なんていうレモンサワーか忘れたけど、そのお酒がめっちゃ好きでママがよく買ってる。コンビニとかにはないんですよそのレモンサワー。マジでめっちゃ美味しい。すぐ酔っ払うけど、エレ弱いからおすすめです。なんか調べて、なんかオーガニックスーパーレモンサワーとか出てきそう。髪
髪の毛明るくするの？コンサート前とか。それで迷ってるんですよ。いやでももうえれ、この髪色今結構気に入っちゃったからこのままかな。ネイルしようか迷ってる。だって今染めてももう1ヶ月経ってないし、まだこの間美容室行ったばっかりだし、いっかと思ってビヨーン。ネイルしようかな、どうしよう。みんながさ、亀戸籍で可愛く撮ってくれるかなと思ったらちょっと迷いね。今とてもいい色ですね、マジでいい感じ。この髪色もうちょっと抜けた。目に焼き付けるぞね。やっぱめちゃくちゃ明るいとちょっとギャル味が強いので、このぐらいがしっくりきますね。お酒の話は盛り上がりますね。カメコ頑張ります、よろしくです。可愛い写真待ってるぜ、カメコの皆さん。可愛い写真待ってるで。明日は夜の9時からちょうど24時間後、カレンレンと6期生のカレンちゃんとコラボ配信見てください。また明日のこのぐらいの時間でやりますので。あまり飲まない割に結構お酒知ってるよね。いやだって親が飲むんだもん親飲むし、それなりにお店行ったらお酒の名前書いてあるし。初カメコ嬉しい、ありがとう。えれ、カレンちゃんと喋ったことないんですよ、ちゃんと。でもね、カレンちゃんがこの間わざわざ LINE くれて、エレタンさんと仲良くなりたかったので嬉しいですって送ってくれたの、 LINE。 嬉しい、よろしくお願いしますってわざわざ LINE 来たよ可愛い、楽しみ。そう、めっちゃいい子だなって思った。仲良くなりたかったんですって。え、ちょっとマジでこの後公演の練習しよう今日はラビリンスもして、あとは公演の練習もしなきゃ。皆さんラビリンスよろしくお願いします。ますますます、ショールーム昨日見てたらクルタンっぽかった。マジか、仲良くなれそうだクルタンみたいな子、仲良くなれそう。私は公演の練習をいたします。シンプルに8年ぶりってエモすぎません？なんかさ、なんか誰かわかんないけど、なんか編集してさ、こう二画面にしてさ、なんか8年前のエレとその今のエレをさ、こう編集して、いい感じに編集して見比べる動画作ってほしい、誰か。すごそう苦手じゃないクルタンと一番仲いいんです、後輩の中で。クルタン大好き、めちゃくちゃ仲いいんですよ。なんかそういうさ、動画欲しいな、こう見比べ編集動画みたいな。
あ、もう9時ですね。他のこのあれが始まりますね。上島ちゃんとも仲良かったよね。そう、この間のあのライブ見に行きました。ゼップじゃなくてどこだっけ、あのドラムロゴスでやってたかえちゃんのライブ見に行きました。スクショタイムください。イエイ。そう、かいちゃんもね、たまに LINE 連絡します。連絡取ってます。8年前の動画は完全に頭に入ってるから、すごい違いがわかる。いや楽しみだな。でも周りが変わりすぎてて戸惑いそう。後輩ばっかりで。ひりちゃん頑張ります、頑張ります。なんか MC とかどんな感じなんだろう、怖いな。昔は先輩がたくさんいたけど、今はね後輩がたくさんで、頑張りますね。ではランキング読みます。13位うちてつさん、12位プリントーさん、11位けんちゃん、10位ウィンパディさん、9位ただたんたんさん、8位クロちゃん、7位つよぽんさん、6位ゆうしゅんさん、5位なつきさん、なつきくん、4位校庭ペンギンさん、3位きるくん、2位しぶさん、1位あいなちゃん、ありがとうございます。え、タワー来てる。あれ、よく見たらしぶさん。しぶさんありがたわ、いつもありがとうございます。これって終わった方がいいんかね、やっぱリレー配信するならね。そうやね。ちょっとあとこれだけ見せたくて。ディディーン、マインクラフト、めっちゃ話してる。実は手に入れました。ひひひ、あ、クマもタワーと同じって、アイナちゃんかな、ごめん。え、待って、わかんない、アイナちゃんかな、どこ見たらわかる。多分アイナちゃんかな。クマさん、アイナさん、ありがとうございます。ありがくまー。そう、マインクラフトをね手に入れました。にゃー、そうスタッフさんがねやってて、メンバーも何人かやってて、ちょっとこれからやろうと思う。でも私は公演の練習もしなきゃだから、こんなやってる場合ではないんですよ。はい、ちゃんと頑張ります。エレちゃん苦手そう。でも昔やってたの、マインクラフト。なんか携帯かプレステかスイッチか分からんないけど、なんかやってたんですよマインクラフト。記憶はあるの。なんか家とか作って、なんか武器作って、なんか倒しに行ったりしてた。いとことやってた。え、マジマインクラフトね、今なんか地味に流行ってるっていうかね。そうなんです。でも今日9時間も寝たから、公演の練習して今日もちゃんとちゃんと寝て頑張ります。パジャドラも昔やってましたやん。うん、パジャドラも昔やってた。パジャドラなんて6ポジぐらい覚えてたな。でも唯一やってないユニットが純情主義とテモデモでしたね。それ以外はほとんどやってた。
YouTube でマイクラ配信とかやってほしい。ヒヒヒヒ、やりたいですね。あ、もう始まったね、リレー配信。そっち見る方は私もそろそろやめるので。エレタンって何でも楽しもうがあるから見てて本当に楽しいんよね。そうね、何でも楽しめますね。何でも楽しめる。楽しまないと一回きりの人生なんですから。ちょっとティッシュ。損ですよ。今日はゲーム我慢して練習頑張るんだよ。はいはい、わかりました。ちょっとマジで練習します、本当に。はい、じゃあまだまだ喋りたくなってきちゃったけど、この辺で終わろうかな。コラボ配信が始まらない。あら、まだ始まらないですか。あら、どう。あ、じゃあそれまでやるね。頑張れー、コラボ配信頑張れー、頑張れ頑張れー。今日は誰だっけ、今日エミリーじゃなかった。エミリーとリノちゃんじゃない。なんか話そうと思った、なんだっけ、忘れちゃった。コラボ配信を勝手に実況する配信、いや私端末ないから見れないよ。ああ、皆さん生写真もお早めに、明日までです。あのフルーツ柄の生写真明日までなので、ぜひこの衣装の、すごいちょうどあった、この衣装の反射する、この衣装のね、これは推しドリンクコースターです。劇場でもらえるやつ、これかわいいよね。これの生写真、めっちゃ画面反射してる。劇場でもらえます。なんか匂いすごい、あまり言わないでおこう。そう、これは推しドリンクのコースターです。え、でもめっちゃ匂いフェチなんですよ。何の匂いだこれ。新品の匂いです。あ、なんか今 LINE 来たママから、パパもう焼酎なくなったって。エレが父の日に海焼酎、海っていう焼酎をあげたんですよ。じゃあもうないって、ないって。すごくない、一番大きいサイズのやつあげたんですね。なんかちっちゃいやつもあったけど、飲んだって。早っ。だでもその日に飲んでなかったっけ、どっちだっけ。早すぎ、笑った。早くね、さすがパパですね、のんべえです。いくらしたの、いくらだったっけ。でもいや、ちゃんと箱に入れたからさ、それなりです。
一升瓶、一升っていうものこれ、あの一番でかいサイズあげました。うちのパパはね、焼酎の海も好きで、普通のあっちの海も好きなんですよね。海好きです。そのおかげでレモン海好きだし、ウェイクボード好きだし、今年の夏もウェイクボードできますように。え、一升瓶は2週間で飽きます。あ、そうなんだ。パパどんぐらいのペースで飲んだんやろ。あ、 1.8リットル、 1.8リットル、え、それはすぐなくなるよね。 1.8 リットルでしょ。だって2リットルのペットボトル分ってことでしょ。それはなくなるよ。お父さん酔っ払ったらどうなる。どうなるかな。ちょっとおしゃべりになるかも。普段なんかちょっと寡黙なんですよ。寡黙なんだけど、ちょっとあのおしゃべりになります。コラボ配信始まったら教えて。終わるから。一生一緒に一生瓶、一生一緒にいてくれやじゃん。一生一緒に一生瓶。ドゥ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 。え、大丈夫？コラボ配信始まんないんですか？私がやってるからとかじゃないよね。関係ないか。何の匂いだろう。勝手に始めちゃおうか、もう明日の分。え？どっちも画面が映らない。え？これってさ、コラボ配信以外に配信したらダメとかないよね。そうだよね。ちょっと怖くなってきた。そういや、エレちゃんはツイッターちゃんと見れてる？はい、私見れてます。なんで？みんなどうかしたんですか、ツイッター。もともとあんまりツイッター見なくて、タイムラインとか投稿するときしかあんま開かないです。あとみんなの返信だって、返信のハッシュタグとか見るときにしか見ない。でさ、コラボ、コラボ配信、ああなるほどね。頑張れー、コラボ配信頑張れー、頑張れ頑張れー。いつもありがとうね、あのメールのお返事とかしてくれる人、本当にありがとうございます。なんかちゃんと見てくれてるんだって嬉しくなります。エレちゃんもね、エレちゃんはなんかいっぱい動画送ってます。エレちゃんは動画が豊富です。動画と写真と、なんか普通に友達に LINE する感覚でやってますので、はい、お得だと思います。これさ、コラボ配信ってどっちかがちゃんと受信する側と、そのコラボの申請を送る側になんないとだよね。大丈夫なんかな。心の中で返信するスタイル、たまには返信してよ。心の中で思ってることなんてわかんないよ。メンヘラ。コラボ始まんないって。せやん。大丈夫かな。コラボ始まらんからこっち来てみて。あ、どうぞどうぞ。私コラボ始まるまでやってますので。
大丈夫かな、うちら明日ちゃんとできるかな。電話でコラボ配信始めおったここ避難所やんけどうぞどうぞみんなお茶していってくださいじゃないのよ。ちょっとイレもちゃんと確認しとこう、コラボ配信。なんかあったっけな話すこと。りのちゃん配信でエミリー電話、そんなことあるうわ大丈夫ですかね。明日はカレンレンです。カレンレンエレンレンつくでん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 。あ、始まったんだ電話配信。りのちゃんの配信で始まったんですかね電話してるの、もうそうコラボちゃうやん、あれやん、明日よろしくじゃないですか。あ、皆さんあのサマステ、サマステまだチケットあれですかね、受付中かな、なのでぜひ迷ってる方はぜひ来てください。あの8月のサマステチーム K4 でめっちゃ一公演分ぐらいね、瀬取りちゃんと考えてますので皆さんぜひ来てください。あの配信もあるんですけどぜひ現地に来てほしいです、お願いします、お願いします。え、絶対楽しいです、絶対楽しい夏の思い出になります。ということでコラボ配信はできてるんですかね。電話でやってるの二人とも、そんなことある、嬉しい、サマステ現場行きます、ありがとう武勇伝武勇伝、電話配信武勇伝面白いね。あ、電話でやってるんだ、終わろうかな、じゃあ おもろオリラジわかる、私はオリラジ割と世代です。武勇伝武勇伝つくでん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 、レッツゴー。リノリノリじゃあ一人でやってるんだね実際。では私は明日の9時からコラボ配信やるのでぜひ見に来てください、見に来てね。エレチャットもぜひ気になる方はぜひ覗いてみてください覗いてみてください、よろしくお願いします。じゃあねー、え、待ち、明日の配信ちゃんとできるように確認しときます。バイバーイ、ありがとう、おやすみ。あ、ラビリンスも、ラビリンスもよろしくお願いします。今日はあと10時からカミリアです。あ、そうだ、なんかラビリンスでさ聞きたいことあったんですよ、ごめん。なんか VIP エリアクリアして、なんか普通のさエリアあるじゃないですか、
あれももうすぐクリアしそうなんですけど、あれ別になんかクリアしたからといってなんかあるわけじゃないよね。普通にポイントがなんか入る、ポイント貯まるだけだよね。ごめんちょっとラビでもさ、 VIP を進めた方がいいよね多分。なんか敵強いし、 VIP エリアを私クリアして、先にクリアしちゃって、その報酬が多いんだよね VIP の方が多分。 VIP エリアまでクリアしたらあとは VIP エリアを続けるだけよ。そうだよね、そうですよね。あーなるほどね。そうだから今日3000位ぐらいからもう今100位ぐらいまで一気にいった。あ、じゃあずっと VIP やった方がいいんだ。そうだよね。なるほど、気が遠くなりますが頑張りましょう。でもエレ今日マジでめっちゃ進めた本当に。ゼロから今4位なので、3位以内に入りたいっすね。でもね、VIP はもうクリアして、あの普通のステージももうあと1個ぐらいで全クリなんですよ。カミリアを効率よく倒したいなら VIP もある。あー、じゃあ VIP 攻めますね。とりあえずなんか全部クリアしようと思って。まああと12日までなので頑張りましょう。それだけです。ありがとうございました。まだね、おやすみなさーい。ん？バイバーイ。